僕の生徒はお金を持ってなくても絶対にね、発想は自分が10億20億持ってるっていう形で考えなさい。だから例えばファーストリテイリング7万のところにね10万株の売りがあった。その10万株いっぺんにバサーって取るやつが株式市場では当たり前にいるんだって。7万株の10万株、7万円の10万株だ。1万で7万だったら7億ですね。ということは70億です。いっぺんに70億使う人なんてザラザラいるんです、株式市場には。そうじゃないとファーストリテイリングだって動かないでしょね、そのぐらいじゃないと。ましてもソフトバンクなんてもっと商いしますからね。だってソフトバンクなんて1000万株以上やるじゃないですか。そのうちの70万株なんてね、たかが知れてるでしょ。そういう世界が株式です。だからその自分が見ている時には目線っていうのは自分がそれだけのお金を持っている目線で株式市場の動きを見ていかないといけない。自分が貧乏人だからね、その貧乏人の目線でずっと株見てたらね、絶対に金持ちにならないよ。これは自分が金持ちだからそういう対等の目線でね、株の動きを見るってことが重要なんです。だから本題に戻りますけれどもね、そういうふうに金持ちが入ったか入らないかったかっていうことをどういうところで見ればいいのかということが出来高がガーンとできた時だということです。それは貧乏人が100株200株をぐるぐる回してるわけじゃない。結局万株とかもっと大きい単位でそこに介在する人が出た。だから株というものは大口、金持ちが動いてくれないと価格は動かないんです。だから出来高が重要だという。これは大口が動いてきたぞ、これはね注目しなきゃいけないな。やっぱし大口に自分がね身を任せればいい。だから僕は自分の生徒には株式市場が上に行きたいんだ。で上に行きたい時には株が上がると同時に全体の出来高も増えてくるはずです。そういう動きが出てきたら、もう株が上に上がりたいから自分もそこに身を任せようでいいんです。それでなんか出来高が細ってきたな、株価が落ちてきたなと言ったら、これどういうことかって言ったら、もう撤退しているということです、大口が。だからそういう時にね、一生懸命戦いに行ったらバカみたいな、もうすぐ全部やられちゃう。だからそういう流れに沿うこともすごく重要だ。だから例えばメガバースの銘柄が動いた、だったらそこに自分の投資視点も移していこう。僕11月の1日の日にね、何言ったかって言ったら、ちょうど私リアル、よく言うと9時から3時までこう株買いね、市場が開いてる時間に授業してるんですけれども、その時にどういうことを申し上げたかって言ったら、皆さんに今後こういう銘柄がどういうふうに動くか、100株でいいから練習しなさい。どういうふうに動くか自分が買ってみないとわからないからね。買ってみないと。だから実際経験してみなさい。それでこれ400円の銘柄だ、その時に。で僕はちょろっとで、いやこれ多分1000円になるよって言っちゃったんです。そしたらその気になって買ってる人がたくさんいた。で現実に昨日は1600円いきましたから、だからよく言うと400円から出発して4倍になってるんですよ、今月でね。でその時にどうしてそれを言う、この11月1日、もうねその前からピクピクしてたんですよ。1日で出来高できる株数っていうのは本当にね2万3万しかできて、中にはねもう1000株単位の出来高しかない銘柄です。ところがこの銘柄が20万30万できた。こんなねみんなが見もしない株を。それでその時にはねまだね株単に11月1日ですよ、まだ株単にはねメガバースっていう言葉はなかった。それから2日後にねメガバースっていう言葉が株単にも出てきたんです。だから皆さんね、例えば何か銘柄動いたとするじゃないですか、ね、動いたとする。その銘柄検索してみて、株単でね、例えば何かニュースを出して上がってるのか、ニュースもなくてその銘柄が上がってる。
まあその株単でもしかするとコメント入れてるかもしれないけれども、だから何故この銘柄が出来高できて上がったかね、そういうものを株単でチェックするといいよね。ただ単にテクニカルが良かったから上がったじゃなくて、もっと違う意味で上がってる。それでね、株単ってね、無料で見るよりか有料版で使った方がね、別に僕株単の宣伝するわけじゃないけれども、有料版でやった方がかなりね、株単っていうのは使い勝手がいいよ。それでね、株っていうのはさっきも言ったようにシナリオがあるんですよ。シナリオって。で、シナリオってどういうことかって言ったら、よく言うと、このね、本命株を最後に上げたいんです。この銘柄をどれにするかっていうのは、まあ、多分決まってると僕は思うんだけどね。で、そのために初めに行く先行する株、これがなきゃいけないんだ。先行する株。それであと本命株が行くときに本命株を守ってあげなきゃいけない銘柄があるんです。どういう銘柄かって言ったら、本命が株式市場がどういうふうに転ぼうが何しようが、この銘柄を守るために私もちゃんと上がるっていう株です。同時に本命株一つじゃないんです。これを守る銘柄があるんです。例えば皆さんね、株が悪い時に東京エレクトロンが上がる、エレクトロンだけが一生懸命上がってもね、ダメなんです。アドバンテストも上がる、スクリーンも上がる、サノコも上がる、アルバックも上がる、レーザーテックも上がる。特にレーザーテックは先駆してるわけだから、どんどんいくでしょ。だからあれがね、道先案内を作ってるんです。道を、東京エレクトロンが後から後ろに来るから、その道をね、作ってあげてるのがレーザーテックだ。だからレーザーテックの方が早いでしょ、動きが。レーザーテックが上がってから東京エレクトロンどうなりました？ 2000 円でも3000円でも上がってくるんでしょ。だから一つのテーマでも何でもそうなんだけど、シナリオというのが作られていて、お前が先に行け、お前が先に行ってね、道作ってこい。だから行くんです、先にどんどん。その上に今度は全員が買えるぐらいの大きな銘柄がずっと動いてくるんです。例えばじゃあ再生可能エネルギーってあった、レノバとかなんか動きましたよね。それにだってちゃんとある。どれが先に行かなきゃいけない。例えば EV でもある。そういうものをね、こう探す力を皆さんが身につけたら一番いい。だから僕はね、このメガバースの関連でこの SES がなんでこんなふうにどんどんいけるのかな。それであと皆さん言っておきますけれども、この本命株の後ろにもいるんですよ。この後ろにいる銘柄は何かって言ったら、とてつもなく腐った会社です。だからあとどういう銘柄が本命になるのかな。だからあと皆さんがね、一生懸命探すのね、どれかなって見るんです。本命株どれなの。それからあとね、面白いことに、相場がダメになればダメになったほどテーマっていうものがポーンと出てくるんです。これは相場がいい時にはテーマなんていうのないんです。何でも上がっていくんだから、何でも。だからそれで株どんどん高くなるわけだからね、何でもいいから。テーマっていうのはもうそこの部分でしか上がらない。だから相場がわーっと冷え込んだ時にテーマっていうのがポンと出てくる。また国が今回と同じように財政支出をするという、そういうようなこと。だから今ね、現実に皆さん上がっている銘柄というものはどういう銘柄があるのかなっていう、そういうものもね、さっき僕ストップ高って言いましたよね。ストップ高の銘柄また値洗いしてみたらどうですかっていうお話したけれども、本当の意味でこの値洗いしたらもう少しもっと見えてくるものがあると思う。だから株が上がって出来高が増えているっていうことは、その大きなお金を持っている人たちがそういうところで動いているっていうことですから、その動いている中には必ずその先が見えるものがあるから動いている。